56です。1個のモノマネしてるときは1個の妹インプで私用のグラスでビールが来るんです。あ、何マイグラス？これ山ちゃん。何？待って、何ですかそれ？これマイグラス。撮影 OK かどうか。お、びっくりした。一回カメラ止めますか。こっちまで。いいですか。OK です。何が面白い。よっしゃー。ちょっと YouTuber ってこの人 YouTuber じゃないからヒロだから。いや、めっちゃ違いますよ。いやヒロだからなんか OK もらいましたよ。札幌の。本物の YouTuber なんで。久しぶりだよ。そうお客さんダメよ映したら。お客さんモザイクで。全てモザイク。何？あ、YouTube に映さないでしたか。よろしく。ダメ、乳首だ。そう。シコ太郎沖縄の旅。この前キコ太郎の格好したんです。シコ太郎。写真見ました。シコ太郎の格好でシコ太郎ってわざわざ沖縄に行った時にシコ太郎の格好で街を練り歩くんですよ。20代後半だと思うんですよ。56です。いや結構騙されて飲み会やりましょう、男気じゃんけん入れましょうって言ったら全部それ YouTube だった私自体もいい作品出してるんですよ。シコ太郎沖縄の旅ってでもサムネがまだ作れなくて娘がなんか自分でやってくれたんだけど、あ、何を言ったっけ？聞いてメニューちょうだいかってメニューまだいや、バナナさん昼はちょいちょいね、なんかね出てくるけども、あ、うちも中専門なんで中華名護市のガジュマルのとこに俺が立ってるんで沖縄の一番のエーサーのチームを集めてくれて俺のためになんかやってくれた。そう僕今3C 練習してるんですよ。あ、そうなの？バッティングセンター行ってるの。ちょっとうちの家族のためにやってくれたらその名護の人まで100人ぐらい集まって見に来たんだね。わー、きれい。すごいっすね。そうです。チュライミスうちの芸能事務所通してもらえますか？芸能人だから。いや、嘘です。言ってみたかったケリさんが芸能人ですからね。よかった。いや、初見の方なんでなんか全部信じてくれてもうヒロとか呆れてるけどいや切れてないです。出たって思ってるけどやめてください。創業1991年ですね。31年目だから見た目よりも結構いってるんですよ。30代に見えるでしょ。56です。じゃあ飲むの飲まないの？やっぱ飲まないで帰ろう。おいチーズ食わないで帰るぞ。いや、いるのかよ。でも俺は飲むけどね。生身いいの？私もいただいて。山ちゃん生3つと1個ビールください。一応1個のモノマネしてるときは1個の妹インポで私用のグラスでビールが来るんです。専用グラスで。なんかインタビューに答えてるみたいな気分いいわそう、あれは暑い夏の夜だった。髪の長い女が花田さんも中華の手を函館の YouTuber ってどれ見ないもんね。
函館人は函館の YouTube ね。見ます、僕は見ます。あ、そうなのかな。これ他の町の見ちゃうもんね。沖縄とか九州とか。だって函館の YouTube だって知ってるものが出るから。他の町の人は見てさ、あ、函館この店行こうとか楽しそうけど、地元にいないじゃない。おかえり店いっぱい出る。あ、そうなの。逆に行ってない店の方が少ないから。いや、オカマじゃないんで、モノマネなんで。ごめんなさい、がっかりしたかもしれませんけど。あ、いやいやいや。あ、何マイグラス？これ、山ちゃん。え、何？なんですか？あ、これマイグラス。割れないグラスです。これダメです。天下は大丈夫です。天下一緒。乾杯からの。いただきまする。ごい高齢者。なんだろう。いやいや YouTube とかそういう興味ないよって言いながらも意識してる。カメラ意識してる。私は iPhone じゃないからわかんないんだけど。その前はピコ太郎さん。小太郎の3年ぐらいやって。ちゃんちゃんあれはスコット3年やってます。入り口にあったマネキンのカルピスマンっていうあれはもう20何年やってますね。どんだけもしもしどんだけはーい開いてるわよ。すごい破壊力。はーい。やばいっすね。山ちゃん2名様。ごめんなさい。何この醤油ライト。ちょっと待って。このね、ここにね結構ねつばついて汚いんだよね。いや何意識してる私やだ。おじさん。おじさんしかいないんだから。浜野もいらっしゃいませ。あまりは食べさないでください。みんな多分気にしてる。何やってんだろうなみたいな。ショータイムみたいな。コンパクトに。それはできませんね。ごめんなさい本当に。そういうことできませんから。当たり前でしょ。履いてました今。いや今置いてるでしょ。ジロー。ジローのね手術してるからねちょっと怖いのよ。今日特別だからね YouTuber に。めっちゃ眩しいっすよ。ありがとうございます。シェルトン。心に汚れた人は見えないんだ。もうあれでしょ。人に言えないことばっかりしてるでしょ。約束できますか？約束。はい。いきます。いや楽しいな。